2022年9月25日、5チャンネルにこんなスレが立った。俺の両親は成功する方法がわからない人間だった。どんな人間か気になる、早速スレを見ていこう。俺の両親は、成功する方法、がわからない人間だった。口を開けば勉強しろっていうくせに、何のために勉強させたいのかをうまく答えられなかった。適当に勉強して、中の下くらいの成績で中の下くらいの企業に入って、なんとなくやりがいもなく仕事して、お互い恋愛経験もないまま見合い結婚をした二人だったんだろう。幼い俺は当然そんなことに気づかない、受動的に最低限の勉強さえしておけば、そこそこの企業に入って、普通の恋愛結婚をするんだろうと思っていた。そんなだから俺は勉強する意味なんてあんまり感じられなかった。たまたま推薦で上振れした大学に入って、就職活動でようやく周囲との差や意識の違いに気がついた。そして自分は世間様的には中の下くらいの存在で、中でも秀でたパラメーターが何一つなくて、そういった人間はまともな企業にも入れないし恋愛面でも不利に働くということをようやく痛感した。一時はブラック企業に入ったが、そこからいろいろ考えや出会いがあって、今はネット社会下で生まれた隙間産業で急成長しているベンチャーに入って、そこでそれなりにはうまくやってる。そこで視野が広がったからこそ、前の企業が負のサイクルに陥っていてろくな企画が出る体制や環境じゃなく、会社としてすでに死んでいて社員を絞ることでしか利益を上げられないゾンビ企業なんだということにも気がついた。でもそういう気づきや出会いがなかったら、一尾残業数時間でほぼ最低賃金でやりかいもないまま大人の40年間を無意味に過ごすような、そんなしょうもない人生を送っていたと思う。親の思想は子にも継がれる、大きな成功体験のない人生を送った両親を持つ子の大半は、残念ながら同じく成功体験のない搾取されるだけの無味乾燥な人生を送る。なげよ産業でかけや。このコピペ初めて見た。俺が今書いた。俺の両親は、まで読んだ。でも成功する方法は知ってんじゃん。見合い結婚でな。読んでないけど血は争えんな。本当にその通りだな。なんか釣れそうな分だな。底辺育ちの努力マンの俺は読んでてイライラしたもん。努力が結果につながって習慣化するなんて、とても環境に恵まれたんだな。いいねそのレス、体調良かったらきっとレスばしちゃうわ。わかるわ、現在40代前後のやつの親って、とりあえずいい大学出てれば就職できるだろ、みたいな育児放棄まがいのが多いよな。勉強すれば選択肢が広がる、くらいのことしか言わなかった。仕事に趣味や娯楽性を求めていなかった俺は、大学出れば金や余暇や結婚に困らない人生にはなるんだろうと考えていた。実際には全く違った。両親は残念ながらそうした経験はなかったし、そうした想像力も働かない人間だった。でも働けてはいるんだろ？そうだな、最悪ではなかったんだろうきっと。親から、仕事にやりがい求めるな、とか、仕事なんか楽しいわけがない、とか言われなかった。俺はそういうことを端のまで聞かされて、仕事で自己実現なんてものはできないものだと高校くらいには悟ってしまってたわ。いや、何も言われなかったかな。ただ両親は仕事というものに対して特に期待はしていなかったんだろうと思う。もう少し前だと絶対正社員で働けって世代だよな今の親世代。わかる。叩き上げって環境って関係あるんか？叩き上げで成長、出世できる環境や本人の気質もあるが、そんなものに期待して就職するのはどう考えても部が悪いし、普通に相手から認められて大手にエリートとして入った方がいいよね。会社によるというか俺が三菱だけど年一で死ぬほど高い目標を決めて達成させると一気に立場上げれるんだよね。今いる俺の上司たちはみんな中途だけどやることやって上がってるから下からも上からもある程度信頼を受けてる。そういう場所は当然あるだろうが、ここだと叩き上げで成長できる、って観点で就職はやっぱりしないし部も悪いだろう。ならその会社では下積みとして修行してヘッドハンティング受けてボスと言ってみるのもええんちゃうか。頻繁にヘッドハンティングが起こるのはもともと一流企業かベンチャー界隈、専門技術が必要な場所だけでは？それ前提に労働場所選ぶならもっと単純に最初から少しでもいいところ行けばいいし、学生にそれを前提に動けと言っても困惑するだけだと思うが。この問いにうまく答えられなかった。適当に勉強して中の下で働いて見合い結婚した。つまり成功する方法がわからなかった。自分の人生に満足してる人たちって、不真面目だけど趣味の幅や交友関係を広く持ってる人か、まともな会社で仲間から認められてる人かのどっちかだと思うんだよね。両親はそのどっちでもなかった。感動した、おつ、仕事にやりがいなんて必要か？そんな形のないものより無職と低収入が悪だと思ったから勉強しなきゃいけないと思ったわ。親からも反面教師として教えてもらった。今の会社に入って考えが変わった。会社の一員として与えられた無難な仕事をこなす、ってスタンスじゃ、楽しくないしパフォーマンスも発揮できない。俺が俺の仕事としてこの企画を成功させて、最終的には〇〇がしたい、くらいの意気込みややりがいがあった方がいい。ダメな企業っていうのはほとんどが前者のスタンスなんだと思う。新入社員か？転職が3年くらい前？本当にすでに前の会社の倍以上もらってる。書きたいことがまとめれなかったんだけど結局いい会社、大企業だろうが中小だろうが、で自分をしっかり評価してくれる場所を見つけたらいいんじゃないかなって。
昔みたいにエスカレーターで勝手に偉くなってくみたいなのはもうないんよ。自己啓発本でも読んだのか？努力、才能論みたいなのをちらっと目にして、それで心に引っかかった。案の定か、悪いとは言わないが、自動車の NOS みたいなもんでな。一時的に心のエネルギーがぐわっと燃焼はするけど、ずっとは続かないからな。燃焼が終わった時に揺り戻しでへたる人もいるし、特に君が若いならなおさらに、親の価値観や世界観から離れて、自分の価値観、世界観に自分を置いてみると、いろんなものがクリアになって見えるものだが、けどまだ不安定だからね。自覚なく浮き足立っている状態を急ぎつけて利用しようとする悪どい奴らも社会にはいるし、気をつけなよ。いや、これ自体は3年前からずっと考えてることで、それで努力才能論を見てそれがフラッと頭によぎっただけだ。やりがい勘違いした奴がコンプライ反しがち。正直努力か才能かだったら努力なんていらないと思うんだよね。スポーツ選手とか学生じゃないんだから、才能を尖らせるべき仕事の一つの仕事で尖ってこいつに投げたら 150% で返ってくるみたいなの、俺はこれだけだから。それこそ努力の領域だろ。神がかりまとなプレゼンもズブズブの人間関係もタイミングが良かっただけと思われる成功の真因も努力で成り立つもんだろ。単にめっちゃ練習したとかめっちゃ通ったとか PDCA 回りまくったとさがめちゃくちゃ重要。本筋と関係ない上げ足取りだが、タイミング良かっただけっていうのは明確に存在するぞ。特にベンチャー界隈だと、たまたま市場ニーズに合致してたとか、たまたま取引先が調子良くなったとか、たまたま成功する事業に巻き込まれたとか、下積みとか情報収集とかコネとか手札や手数とか本当に全く関係なく、そういう成功をする企業や人間が一定数存在する。長い産業。今回のスレはここで終わってしまいました。皆さんはどう思いましたか？ぜひコメントよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。